りがとうございます。音響が柔らかく、そして本当に嬉しいです。次で最後の曲になりますけど、トランペットで大好きなルーハグラブっていう曲ですね。難しいやつで最後自爆しないで頑張りたいと思います。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。この感じでした。